まずはこの路上ライブで誰もやってないようなダントツの記録を出そうということで、その記録のために今日も一日だってオリジナル CD を100枚お届けするという大きな目標で歌っております。どうか皆さんの応援の力を僕たちに貸してください。お願いします。それでは僕らオリジナル CD を10万種類作ってるんですけれども、その中から1曲オリジナル曲を歌って一回しをしたいと思います。それでは一番新しい